このバトルがあと100倍楽しめたらやばいと思いません？どうも、枝豆です。今回は伝説のバトルガチ解説シリーズ第2弾、みんな大好きこちらのバトルをガチ解説していこうと思います。前回のゼッカ VS D ローの時にいろんな方々がいろんなコメントをしてくださった結果ね、コメント欄含めて動画1本でものすごく濃くていい情報が詰まってるものになったのね。なので何が言いたいかっていうと、今回もたくさんのコメントお待ちしております。あとよかったら高評価もしていってね。では参ります。Anticipation is key. Battled once, now we battled twice. Collapse to the floor, cause we do it like dynamite. Came through once, now we show weird twice. Collapse to the floor, now we do it like dynamite. もうこのビート大好き。このオリジナル技たちからなるさ、フローっていうのがマジでユニークでいいよね。はっ、カチカチマジでやばい。これだけで顔吹きするもん。このビルド自体もめちゃめちゃやばいんだけどさ、今からお前をぶっ、つぞみたいなさ、この自信に満ち溢れたステージングもめちゃめちゃやばくない？デイロージッパーの使い方が当たり前だけど、うますぎるんだよね。もうサウンドデザインから本当に良すぎる。ここマジでかっこいい。こういうパフォーマンスもめちゃめちゃ効果的よね。あと行動一つ一つにブレがないというか、芯があるというかさ、この何も恐れてないこの感じがマジで強すぎるんだよね。個人的にこのバトルで D ローが最もクレイジーだった点ってこの自信だと思うんだよね。 D ローの立ち振る舞いにも意識を向きながらね、続き見ていきましょう。コラプスからのアンサーなんですけど、結構あっさりしてますよね、ここに関しては。これマジでクレイジー。後頭蓋クリックとクリックのコンボだと思うんだけど、異常なぐらい音がはっきりしてるんだよね。音めっちゃ綺麗だし、めちゃくちゃいいフローですよね。あとやっぱコーラプスのベーシックサウンドは本当にやべえな。こんな綺麗ではっきりと入るって結構バグだよね。おお。やっぱベースね、コラプスからベースって感じだよね。めちゃくちゃ深くて、なんて言うんだろう、滑らかなベースって感じかな。ここのコーラプスがやったビートはね、このバトルをより楽しんでみるためのキーになってくるので、覚えておいてください。
What's coming next?マジでクレイジー。21年のスタイルと比べると、相手に向かって真正面から殴り合ってるっていう感じのバトルスタイルに感じますね。コラプスはこの頃から超強かったんだけど、なんかこう、緊張してる感じがあるよね。それに対してディーロはもう自信満々っていう感じですね。このバトルはこの二人のこのステージ上の雰囲気っていうのを観察しながらね、見ることでめちゃめちゃ楽しめるようになるんで、コラプスの第2ラウンドの時に、どのような変化が現れるのかっていうのを注目して見ていきましょう。ということで、次はディーロの第2ラウンドです。ここ、さっき覚えておいてねって言ったさ、コラプスのビートをインワードベースでアレンジしてカウンターしてるんですよね。まあ、ここに関してはディーローのベースがめちゃくちゃパワフルなのと、もうこのドロップに入る前から、もう俺のステージね、俺がこのクラウド支配してるからねっていう、この自信がとにかくやばいんですよ。で、このルカのクラボーイね、まあ、直訳すると、まあ、この群衆を見てみろよみたいな感じになるんですけど、もう完全にディーローがこの現場を支配しちゃってますね。これだよね。このドロップはね、まあ、かっこいいとしか言いようがないんだけど、ここの個人的なポイントはね、このドロップに入る前に、D ローとクラウドっていうのは手を叩いてるわけよ。でも、コラプスは手を叩いてないわけ。そこで D ローが、You don't clap because kill a man track。俺のガバ翻訳だと、お前はクラップできないよね。だって俺が今かましちゃってるから。みたいなことを言ってたんですよ。これさ、日本語に翻訳すると想像できるでしょ。これを D ローにされてる場面想像してみてよ。怖すぎ。あと、インワードベース大好きおじさんからの視点で言うと、このドロップは、この D ロータイプのインワードベースだからこそここまでヒットしてるんだよねっていう。この D ロータイプのインワードベースってめっちゃ粒が荒くて水っぽいんで、主張が強いベースなんですよね。だから、こう、ベースをメインにしてるこのビートで、滑らかなインワードベースに比べてハードにヒットするんですよ。個人的に D ローがインワードベースを使って行うビートの中では一番好きですね。さあ、これに対してね、どう出るのか、コラプスのセカンドラウンドを見ていくんですけど、このラウンド超クレイジーです。そして、さっきも言ったように、このコラプスの緊張度合いの変化っていうのを注目して見ていきましょう。Okay. UK leaves Europe. You can leave GBB. Brexit. いや、ここさ、まあ、コラプスがね、なんでこんなことを言ってるかっていうと、確かちょうどこの時期にイギリスと EU が離脱条件で合意したんだよね。で、ブリティッシュがエグジットするからブレグジットっていう風に呼ばれてるんだけど、それをコラプスはバトルの立ち回りとして言ったわけよね。で、めちゃめちゃ好き。で、ここからのコラプスはめっちゃ自信に溢れてるというか、そういう感じのステージングになるから、マジで見ていてね。どうなってんのこのスピットスネア。音も極めればこんなにヒットするんですね。
とのビルドはコーラプスの全ラウンドの中では最もクレイジーな瞬間だと思います。やばすぎんマジで。これさっきからさ、音の質がマジで良すぎるっていう話をしてると思うんだけど、ここさ完璧なタイミングに良すぎる音の質が乗っかってるから、もうクレイジーなのよ本当に。これよ、やばすぎ。何このフロー、これやばいよ本当に。これさ、もっと聞きたかったな。はい、熱いな。ちょっとこの後の D ローがめちゃめちゃ好きなんで、一緒に見てもらっていいですか。We look to the judges. This side for Collapse. This side for D-Lo. Moving on to the 2019 Grand Beatbox Battle Solo. I say the three. Y'all say the two and the one. Crowd in three. Two, one, Give it up, D-Lo. ここ好きなの、この D ロー超好きなの。もうここさ、 D ローっていうのをやめてコラプスを呼んであげてっていう風にしてる D ローがマジで好きなの。めっちゃ人格出てるよね、超好きなのここ。はい、ということで見ていきましたけども、いかがでしたでしょうか。本当にね、名バトルすぎるこれ。ありがとうございました。